ここは今日は3月15日です。ここは、岡本のスタンドの裏から撮っています。先ほどのと別の角度ですけども、こちらのはびっしりと氷が張ってます。雲の下にですね、ちょうど島が見えるんですね。ちょっと映ってます。雲下にね、白く青いやつ、知床連峰とかだと思います。こちらの方はずっと来て、岬の方にはやってますが、島が見えるかな。島がさっと見えますか。薄い雲の下はさっと見えますけど、島なんですよね。知床連峰なんです。さーっとね、同じくはこういうさーっと口一面に見渡す限り一面に氷がやってますね。先ほど見た根室湖の方とまた違っているのか、氷がまた入ってきたのか。遠くに島が見えますね。島ってね、あれはね、国後の島のところかな。タース連峰と重なってるからよくわかんないんですけども、向かいがいます。住所が氷のかけら、これだとちょっと荒々しい氷がありますね。もう少し天気いいとね、ずーっと見につく、本当この端までこうですから、ずーっと見ますね。そんなわけで一応終わります。